りゃあ、いた。春休みの自由研究としてハール速度を構成するで、この動画を作るまでうちはハール速度を使ったことないんやが、表現論などの関数解析の方面では必須級らしいな。知らんけど、まあそろそろうちも知っといて損はないやろと思った次第やね。そんじゃ、いざ本編へ。ハール速度を構成する前に、今回の動画ではその前段となるラドン速度を構成するで、まずこの動画での設定を紹介するで、この動画では考える基礎となる空間 S は局所コンタクト第2加算ハウスドルフを仮定するで、局所コンタクトとは任意の点に対してコンタクトな近傍を持つことやな。第2加算とはその位相が加算な回帰を持つことやな。ハウスドルフの説明はさすがに割愛するで、さすがにハウスドルフ知らん人はこの動画見ても何もわかんないと思うしな。今空間 S にいろいろ条件を課したんやが、この3つを満たす空間をルクシェと略すで、今空間 S にいろいろ条件を課したんやが、この3つを満たす空間を LCSCH と略すで、局所コンタクトはローカリコンタクト、第2加算はセカンドカウントエイブルとなるから、こいつらの頭文字やね。さて、さっきも言った通り、この動画では S は LCSCH を常に仮定するで、もちろんもっと一般的な空間でもハール速度やラドン速度は定義できるんやが、解析を先行しとるうちにとってはこのくらい仮定されていても十分すぎるんや。さて、次に進むで、 S の回集合全体、平集合全体、コンタクト集合全体を G、F、K と表すで、さらに平方がコンタクトとなるような回集合全体を G ハットと書くことにするで、いろいろ定義が出てきたんやが、コメント欄に定義一覧は置いとくから、忘れたらそれを見ながら動画を進めてな。うちは気配りができるええ女やろ。次に C ハットプラスというのをコンタクトなサポートを持つ皮膚の連続関数全体とするで、関数 F のサポートとは F(X) が正となる X 全体の平方やな。そして F のサポートのことをこのように表記するで、平方を取っとるから F のサポートは平集合となることに注意してな。次に0以上1以下の値を取る C ハットプラスの関数 F に対して上のような関係を定義するで、この記号正式な読みは知らんのやが、テフではこれで出るからプレックと呼ぶことにするで、 U プレック F プレック V とは F は U の上で1等を取り、 F のサポートは V の内部に含まれていることやな。まあ言葉やと分かりづらいけど、図で言えば上のような感じやで。さて、次に斜像 μ が C ハットプラスの上の正線形反関数であるとは、上の2つを満たすことやな。単なる正の値を取る線形反関数やね。ここまで用語を用意した上で、今回の主人公となるラドン速度を定義するで、μ が S の上のラドン速度であるとは、コンタクト集合の速度が有限となるようなボレル速度のことやで、ボレル速度とは定義域がボレル集合速である速度のことやな。さて、このようにしてラドン速度は定義するんやが、注意しなきゃいけないことがあるで、ネットでラドン速度と検索したら別の定義が出てくると思うで、上に書いたように A から D を満たすものをラドン速度と定義されとることが多いが、なぜ今回はこの定義ではないのかというと、この動画では空間 S は LCSCH という仮定を強いとるからやな。 A から D を満たす速度をラドン速度と定義する場合は LCSCH などという仮定はなく、もっと一般の場合のラドン速度について話しとるわけやな。LCSCH という仮定があるおかげで、ラドン速度の定義も少しで良くなるわけやね。つまり、上の補足定理が成り立ってくれるわけやで、この補足定理については、動画の趣旨とずれるから、証明は行わないで。概要欄の参考文献を参照してな。さて、ラドン速度をはじめ、いろいろ定義をしたんやが、今回の動画での目標は、この定理やな。この定理は、リースの表現定理と呼ばれとるで。関数解析でも、同名の定理があると思うんやが、線形反関数がいい感じに表現できる意味で似とるな。この定理を証明するには、いくつかの補題をまたぐことにするで、まずは1つ目の補題やな。コンパクト集合 K の回避服 G1 から GN に対して FK プレック GK となるコンパクトサポートを持つ皮膚連続関数たちが存在して、 K の上でその和が1となるんやな。なんかこれは1の分割とか言われてるようやけど、よくは知らんな。まあそういうわけで、まずはこれを示すで、まず K から任意に点 X を取ってくるで、今 GN という K の被覆があるから X は
RGK に属しとることになるな。この時、X の解禁本 V であって、V の兵法がコンパクトで、V の兵法が GK に含まれているものを取ってくるで。まあ取ってくるとか、急に言われても、ほんまに取ってこれるんか?と思うよな。取ってこれる理由として、この補足補第1を用いたで、局所コンパクトレウスドルフ空間において、各定 X の近傍は、さらにコンパクトな近傍を含むんやな。今、G というのは、X の近傍になっとるから、コンパクトな近傍をさらに含むで、ここで、そのコンパクトな近傍の内部をはじめ、から V とすることで、その V の兵法が、コンパクトで GK に包まれとるものになるわけやね。というわけで、各 X から、上のような条件を満たす近傍 V を取ってこれるわけやな。この V たちは、K の回避服になっとるから、K のコンパクト性により、有限個の V1 から VM で被覆できるで。さて、今作り方から、各 VI は、何かしらの GJ に含まれとるわけなんやが、各 GK に含まれとる V たちの和集合を UK と置くで。そうすると、明らかに、UK の兵法は GK に含まれとるで。さらに、各 K に対して、UK プレック GK プレック GK となる関数 GK が取れるな。この関数なんやが、UK の上で、1、GK の補集合では、0を取る連続な関数を考えればええな。そして、今作った G1 から GM を用いて、FK という関数を上で定義するで。このように作った FK は、FK、ブレック、GK となっとるで。このことを示すには、FK が、GK の補集合では、0となることを示せばいいんやが、GK が、GK の補集合で、0となっている以上、これは成立するで。さて、さらに、F1 から FN を足し合わせると、上のようにもなるで。まあ、これは、普通に計算すればええで。真面目にやるなら機能法やろうな。さて、U たちの和集合は、K を含んどるで。これは、U たちは、そもそも V たちの和集合で、V たちは K の被覆だったからやね。さて、そうすると、K の上で、F たちの和というのは、1を値にとるで、K は、U たちの和集合に含まれとるから、K の要素は、どこかしらの UK に属すわけなんやが、GK の作り方から、UK の上では、GK は1となるから、最後の席の部分が0になるわけやな。というわけで、これで補題1が示せたわけやね。次に、2つ目の補題に行く前に、新しく用語を定義するで、LCSCH 空間 S の上のインナー、コンテント、μ というのを、上の4つを満たすものとして定めるで、このインナー、コンテントという単語は、一般的な用語ではないと思うで、まあ一般的な用語ではないんやが、特に4つ目の条件に関しては、内部連続性という名前で浸透しとるな。この内部連続性は、さっき紹介した一般の空間における、ラドン速度の定義にも入っているな。んじゃ、この定義を確認したところで、次なるお題にやな、C ハットプラスの上の正線形反関数、μ に対して、上のように μ を定義すると、これは、S の上のインナー、コンテントになるで、F プレック G とあるけども、プレックは、0以上1以下の値を取る関数に対する関係やったから、上限を取る F は、0以上1以下に値を取っているということに注意な。というわけで、証明していくで、μ が、インナー、コンテントであることを示したいから、先ほどの定義の1から4を確認すればええな。まずは、1、やね。G が G' に含まれとるとするで、F、ブレック、G とするとき、F ブレック G' でもあるから、単調性はええな。さらに、空集合の値は明らかに0やから、上の単調性と合わせて、μ は皮膚となることもわかるで。続いて、2、やね。G を、兵法が、コンパクトな回集合とするで、G が、誘拐であることを言いたいんやが、誘拐ってことは、距離が急に出てくるわけやね。そこで、次の売りゾーンの距離仮定理と、それの適用のための補足補題 P を用いるで、今考えとる空間 S は LCSCH やったから、補足補題 B から生息空間となって、従って、売りゾーンの距離化可能定理が適用できるわけやね。従って、空間 S には距離が入れられるから、距離空間の上ではコンパクト集合は誘拐やったから、G が誘拐であることが分かったな。そうすると、ν、G の定義において、上限を考える関数たちは、誘拐なサポートを持つものに限られるから、ν、G が有限であることが分かったで、次に、3を一旦飛ばして、4を先に示すで、まず、1から ν は非減少やったから、上の不等号は明らかやな。逆の不等号を示すために、F プレック G となる F を任意に取るで、そうすると、プレックの定義から、F のサポートは G に含まれとるな。さて、ここで、F のサポートは平集合、G
G は回収網であるから、上のような回収の上位置が存在するで。また、これも、ほんまに取ってこれるか、パッと見じゃ不明やな。取ってこれる理由としては、補足補題シート D を用いたで、補足補題 C では、いろいろ書いてあるんやな。まとめると、LCSCH な空間は、正規空間となることやね。そんで、補足補題 D において、正規空間の同値条件を与えているで、今回は、そんな同値条件の2によって、お目当ての集合 H をめでたく取ってこれたわけやな。さて、作り方から F プレック H であるから、μ の定義によって、最初の不等号が言えるわけやな。次に、H は、右辺の上限を取る範囲の中に入っとるから、二つ目の不等号も言えるな。したがって、この不等式で F について上限を取れば、逆の不等号が得られるで。というわけで、4の条件の証明も終わりやね。ちなみに、うちが参照した本では、この1、2、4の証明は地名と書かれてたで。アホか。んじゃ、残った3の証明を行うで、まずは列化法制やね。回収号 G1、G2、鬼に取ってくるで。さらに、その和集合に対して、上のような関係を満たす F も取ってくるで。F のサポートはコンパクトであって、G たちは F のサポートの回避服となっとるわけやから、コンパクト性により、有限個の G たちで F のサポートを終えるで。そうすると、さっきの補題1を使うと、上のような条件を満たす関数 G たちを選べるで。今、関数 FK を GK と F の積として定義すると、GK の取り方から FK プレック GK となるな。さらに、FK たちの和が F になることもわかるで。そうすると、まずは、μ の線形性を用いて、和に分解をするで。次に、FK、ブレック、GK であったことから、μ の定義を用いるで。最後に、μ は皮膚であったから、有限個足されるよりも、無限個足される方がでかいよな。ここで、F の取り方から、さっきの式で F についての上限を取れば、この式が得られるわけやな。これで列化法制が示せたで。最後に残るは有限化法制やな。まず、互いに廃反な回収号 G と G' を任意に取ってくるで。さらに、上のような条件を満たす F と F' も取ってくるで。そうすると、明らかに F たす F' というのは、上の関係を満たすな。さて、式変形の時間やな。まずは μ の線形性やな。次に、1行上のことに注意して、μ の定義やね。そんで、μ は、列化法制を持つことが、さっき示されたわけやから、それを使うで、ここで、今の式で、F と F' について上限を取れば、μ、F は μ、G に、μ、F' は μ、G' になるから、有限化法制の式が得られるわけやね。これで、補題2の証明は終わりやな。続いて、3つ目の補題に移る前に、また、新しく用語を定義するで、S の上の外速度 μ が、レギュラーとは以下を満たすときやで、なんか最初に挙げた一般の空間のラドン速度の定義に似てきたな。レギュラーは、正速と訳されることが多いんやけど、この定義の2と3は正速性とも呼ばれたりはするな。さて、この定義を踏まえた上で、次の補題3へ移るで、S の上のインナーコンテントは、レギュラーな外速度に拡張できるで、証明では、インナーコンテントとレギュラーな外速度の定義をバンバン用いるから、最初にも、言った通り、コメント欄の定義集を参照してな。まずはじめに、μ の拡張をいきなり構成するで、集合 A に対して、μ' を上のように定義するで。これは、レギュラーの条件2のまんまやね。さて、G を回収号としたときに、μ'G の値を考えるんやけど、実は μ、G と一致しとるんや。これは、μ が、回収号の上で単調性を持つことに注意した上で、μ' の定義を見れば明らかやね。したがって、すべての回収号の上で、この2つが一致するわけやから、μ' は、μ の拡張になれとるわけやな。さて、μ' が、レギュラーの3つの条件を満たすことをまずは考えるんやが、これは、どれも μ が、インナー、コンテントであることから明らかやで、したがって、あとは、μ' が、外速度であることを示せばいいだけやな。さて、ここで記号の調節なんやが、μ' は、μ の拡張となってるわけやから、μ' も μ で表記することにするで、外速度の条件は3つあったな。まずは、空集合の外速度が0になることを示すで、インナー、コンテントの定義から、μ は、回集合速の上で有限化法制を満たしてたで、特に、空集合は回集合になるから、有限化法制が使えるわけやね。次に、空集合同士の和集合は空集合やね。最後に、
インナーコンテントの定義からこの値は有限となるで、したがって空集合の値は0になることが分かったが、次は単調性やね。集合 A、B であって A は B に包まれているとするで、そうすると明らかに上のような集合族の方眼が成立するな。この集合族たちは μ の拡張の定義式で出てくるやつやったから、ここから単調性もわかるな。最後に劣化法性を示すで。そのために任意に集合 A1、A2 を取ってくるで、ここで μ の拡張の作り方により任意のイプシロンに対して上のような回集合 G1、G2 を取ってこれるで、これは加減の性質というわけやね。そして式変形タイムやな。まずは G たちは A たちを含んどるから、さっき示した μ の単調性を用いるで、次にインナーコンテントの定義から μ は回集合族の上で劣化法性を持つからそれを使うで、最後に上での取り方を用いるで、今の式でイプシロンは任意に取ってきたわけやから劣化法性が示されたことになるな。というわけでこれで補題3の証明はおしまいやで。もう3つの補題を示したんやが、目標の定理の証明まではもう一つの補題を要するで。というわけでこれが最後の補題やね。 μ は S の上のレギュラーな外速度とするとき、任意のボレル集合は μ で加速になるで、ここで μ は外速度やったから μ で加速とは外速度での加速ということやな。じゃあ証明へ移るで、示したいことは外速度での加速性なんやが、その定義はこの式やね。正確に言うと集合 F が外速度 μ で加速とは任意の集合 A に対してこの式を満たすことやな。さてじゃあ証明を進めるで。まず集合 A と平集合 F と A を包む回集合 G を任意に取ってくるで、そんで G から F を引いた集合は回集合であることに注意すると、レギュラーの定義により上のような回集合の列 G1、G2 が取れるで。さて早速やが式変形タイムやね。まず μ は外速度やから単調性を持つで、単調性によりこの不等号が成立するな。続いて GN は回集合であることに注意して、境界というのは平方と内部の差集合であることを用いたで、そして左側の集合の中身を少々計算して有限化法性を用いたで。 μ はレギュラーやったから回集合の上では有限化法性を持つで、そんで単調性やな。ベン図でも書いたらこれらの集合の方眼がわかると思うで。さてここで N に対して極限を取るで、 μGN の収束先は上で仮定してあったな。そして最後に G は A を包んどったから μ の単調性を用いるで。さて今の式で左辺で G についての加減を取るで、そうするとレギュラーの定義から左辺は μA になることがわかるな。したがってこれで外速度で加速である定義式が得られたわけやな。今 F は任意の平集合やったからこの式は全ての平集合が μ 加速であることを示しているで。さてここで速度論の一般論なんやが、外速度で加速な集合全体はシグマ加法族となっているで、今平集合全体が加速なわけやから外速度で加速な集合全体は平集合を含むシグマ加法族であるな。一方平集合を含む最小のシグマ加法族を考えるとそれはボレル集合となるな。したがって平集合を含むシグマ加法族の最小性により、ボレル集合族は外速度で加速なシグマ加法族に含まれとることになるで、以上より全てのボレル集合が μ 加速であることが示されたな。というわけで4つ目の補題もこれでめでたく完了や。ここまで準備した上でようやく本題であるリースの表現定理にいよいよ臨めるで。再登場やで。 S は LCSCH とするで、この時 C ハットプラスの上の正線形反関数は S の上のラドン速度に一時的に拡張できるんや。さてこの定理では何食わぬ顔で拡張という言葉を使っとるんやが、正線形反関数の定義域は C ハットプラス、ラドン速度の定義域は S という風に全く異なっているんやな。したがって拡張といっても単なる拡張ではないことに注意な。拡張の意味は証明内で詳しく与えるけども、簡単に言うとラドン速度による積分が正線形反関数の拡張になっとる感じやね。この定理の証明には今までの補題や定義を総動員するから何度も言うように、忘れた人はコメント欄へ。んじゃまずはラドン速度の存在性を示すで、 μ を正線形反関数とするで、すると
補題2によってインナーコンテントニューを作ることができるで、さらに補題3を用いるとそのインナーコンテントはレギュラー外ソケドに拡張することができるで、すると補題4によって全てのボレル集合は外速度ニューによって加速で、したがって補足補題 E によって外速度ニューのボレル集合族への声援が速度となるで、またインナーコンテントの定義やレギュラー外速度の作り方から全てのコンタクト集合の速度は有限となることもわかるから、これはラドン速度になるで、以上よりインナーコンテントを拡張して制限してラドン速度ができたわけやけど、このラドン速度はインナーコンテントニューの拡張になっとるから、このラドン速度もニューと改めて書くことにするで、これでラドン速度が構成できたな。続いてこのラドン速度ニューが生鮮鶏飯関数ニューの拡張となっとることを示すで、拡張であることを示すには C ハットプラスの上でニューとニューが一致すればええんやな。せやけどさっきも言ったようにニューは S の上のラドン速度やから定義域が違うんよね。そこでこの拡張は下のような積分を用いての意味となるで、拡張の意味も確認したところで C ハットプラスに属する関数 F を任意にとってくるで、ここで視線数 N と皮膚の整数 K に対して関数 FKN と集合 GKN を上のように定義するで、関数 FNK の定義式で現れるプラスとはこういうことを意味しとるで、つまり正の部分にあるところはそのままで負の部分にあるところは0とするということやね。次にその隣の論理記号でいう括の記号はミニマムを表しとるで、したがって FNK はどういう関数かというと、 F の値が N 分の K 以下では 0F の値が N 分の K プラス1以上では 1F の値がそれ以外の時は F のままという関数やね。まあグラフを各自で書いたら見やすいかと思うが、一方 GKN というのは FKN が正となる X の集合やね。さて次の式変形で使うためにG、K プラス 1N の平方を考えるで、まずはじめに G の定義やね。続いて F は連続関数であるから平方はこのように変形できるな。最後に F が N 分の K プラス1の時は FNK の定義式に代入すれば FNK は1となることがわかるから、集合としてはこの方眼が成り立つが、今の式に注意した上で式変形やな。まず F、K プラス 1N はG、K プラス 1N の定義関数より小さいから、積分の単調性と定義関数の積分はその集合の速度になることを用いたで、次にここでさっきの式を用いるで、ニュー、G、K プラス 1N の定義を思い出すと G、K プラス 1N にサポートが含まれとる F たちのミュー、F の上限だったんやが、上の式により G、K プラス 1N は FKN が1となる部分に含まれとるで、この時点でニュー、G、K プラス 1N の定義で考える関数 F たちよりも FKN の方が大きいとわかるで、したがってミューの単調性によってこの不等号が得られるわけやね。次の不等号もミューの作り方やね。ただ注意してほしいのは GKN の平方は平集合やから、これはレギュラー外速度の定義を用いる必要があるな。レギュラー外速度の定義では集合を含むような回集合 G のニュー、G の加減よな。さらにニュー、G はサポートが G に含まれる関数 F のミュー、F の上限やね。ここで GKN の平方は FNK のサポートに一致するで、したがって GKN の平方を含む全ての回集合は FNK のサポートを含むことになるで、そうすればニュー、G の定義においてそこで考える関数たちの中に FNK が属しとることになるから、上限の定義からここの不等式が言えるわけやな。ちょっと言葉で言われるとややこしいけど、式で書いてみたらわかりやすいと思うで、各自頑張ってな。最後にさっきと同様で積分の単調性を用いたで、さて次に G0 を上のように置くで、あと NF というのが FKN の和でかけることに注意してな。さらに F というのは連続関数でコンタクトサポートを持つから最大値が存在するで、つまりこの和は無限和ではなく有限和であるで。さてさて式変形タイムやな。まず F を上によって和で書いて積分の線形性により和を外に出すで、ついでにさっきと同様ニュー、G0 の方は単調性によって F0N の積分に直すで、続いて F0N を引くと F1N から始まるわけやから添え字を調節するで、そんでさっきの不等式を用いるで、今シグマは有限和やったからμの線形性を用いて
NF を復元するで、最後に、今の式変形の前半と同様の話を繰り返せば、この式も得られるで。さて、今、G0 の平方は、F のサポートに一致するから、F の取り方からコンタクトやで、また、ニューアラドン速度やったから、G0 の平方の速度は有限となるな。ここで、さっきの式で、両辺を N で割ってから、N を無限に飛ばすと、欲しかった拡張の式が得られるわけやね。これで存在性はおしまいやな。最後に一位性を示すで、一位性を示したいから、μの拡張となるラドン速度を2つ取ってくるで、任意の回集合ギガに対して、G の定義関数にしたから、収束するような C ハットプラスの関数列が取れるで。そうすると、まず、定義関数の積分の定義を用いるで、続いて、FN は、単調に定義関数に収束するから、単調収束定理を用いるで、そして、仮定から、μに関する積分と、μ' に関する積分は一致するな。最後に、前半の議論を繰り返せば、ここの等式が得られるで、以上によって、回集合の速度は一致することが分かったな。最後に、補足補題 F を用いると、μ と μ' が一致することが分かるで、補足補題 F の適用の上での注意なんやが、まずは、補足補題では、有限速度となっとるな。でも、今回の場合は、有限速度とは限らんな。でも、この定理の簡単な拡張として、シグマ有限な速度に対しても、成り立つことがわかるで。今回の場合は、コンタクト集合が、有限な速度を持ってたから、シグマ有限であることもわかるから、この補足補題 F が適用できることになるんやな。次に、補足補題では πk を考えているんやが、今回の場合は、πk として回集合属を取るで。πk とは、有限共通部分で閉じている集合属のことやで。回集合属が πk となることは明らかやな。また、ラドン速度は、ボレル集合属の上で定義されていて、回集合から生成されるシグマ加法属はボレル集合属やったから、この補足補題 F の仮定が満たされたわけやね。以上によって、補足補題 F を適用して、速度が一致することが分かったわけやね。これで、大ボスの討伐も完了したな。お疲れ様や。今回の動画はこれくらいやな。次回で、いよいよハール速度を構成していくで。というわけで、次回もよろしゅうな。おおきに。